正しさとは愚かさとはそれが何か見せつけてやれ。ちっちゃな頃から優等生、気づいたら大人になっていた。ナイフのような思考回路持ち合わせるわけもなく、でも遊び足りない、何か足りない、困っちまう、これは誰かのせい。あてもなくただ混乱するエイデー、それもそっから最新の流行は当然の把握、経済の動向も通勤時チェック、順調な精神で入社しは社会人じゃ当然のルールです。はあ、うっせえうっせえうっせえ、あなたが思うより健康で一切が細胞ようなあなたじゃわからないかもね。ああよく似合うそのかもなく不可もないメロディー、うっせえうっせえうっせえは頭の出来が違うので問題はなし。でも私も犯人が殴ったりするのはどうセンキューだったら言葉の銃口をその頭に突きつけて撃てば交わらない、止まれやしない、不満たれてなれの果て、サディスティックに変貌する精神クソだりな。先が痛くなさればすぐに過ぎなさい、皆がつまみやすいように口外しなさい。背景や厨房は天使を切る半分で最低限のマナーです。はあ、うっせえうっせえうっせえは癖口塞げや限界です。絶対絶対現代の代弁者は私やろがい。もう見飽きたわ2番センチギギ声のパロディ、うっせえうっせえうっせえはまるまるとに気づいたその顔面には天才です。うっせえうっせえうっせえ